ほら結構自由人なので広くてみんなが寄れるところがいいかなと思ってここでさせてもらってます。あ、よく来ます。もう常連です。あ、常連ですか。まあまあよく来ます。夜はですね、90分2000円とちょっとヘルシーというか、そういう気分になれるから、ビールと美味しく食べれたら何でも OK なので。ようこそスペジェブの皆さん、こちら見てください。今日はね、木取り屋さんで美味しい鶏ジンギスカン焼肉食べていただきたいと思います。なんとですよ、食べ放題なんですね。心ゆくまで楽しんでいただけますよ。で、今日は今夜なので、この夜の料金になります。夜はですね、90分2000円となります。で、ご飯、スープ、漬物は全て含まれておりますんでね、心ゆくまで楽しんでください。この後ね、鶏の盛り合わせがドカッと来て、それを食べながら、で、おかわりしたいお肉があればそれもおかわりできちゃいますから。飲み物も充実しております。鶏ジンギスカンにはやっぱりビール、これ欠かせないと思いますんでね、ぜひ皆さん飲んじゃいましょう。キータンさんも今日は一緒に、ね、僕ちょっとお二人みたいにトークができないんですけど、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、乾杯。いただきます。ほら素晴らしい。あのあれだよな、パイセンたちが、ね、黒さはちょっと突っ込みづらくて、本当にユニクロなんですけど、汚れる前提で、はい、これじゃあ、いきます。おー、おいしそう。あ、いいですか、どうぞ。全く関係ない。乗っていくよ。こういう感じで。もうちょっとやった。もうちょっとやった。めっちゃ新鮮だから、ほんと臭みないですよ。なんかね、液体かけてもらって色が変わらない。ちょっとだけ
どういう経緯でこういうこの場所に始めたのかっていうの。結構自由人なので広くてみんなが寄れるところがいいかなと思ってここでさせてもらってます。ごめんちょっと面白い言えない。いいですよ、もう全然うまく合ってるの。だって嫌なのよ。面白い言えんのはね。鶏肉じゃないですか。だからこうなんかこうちょっとヘルシーというかそういう気分になれるからいくら食べても罪悪感が生まれない。ビールと美味しく食べれたら何でも OK なので。うまっ。よく来るんですか。もう常連です。あ、常連ですか。あ、よく来ます。どうですか。最高です。まだ緊張しとるな。DDC のバキロです。ダンス&ボーカルのユニットなんです。もうな長いんですか。そうです。何年か。よく来られるんですか。まあまあよく来ます。いつもご飯食べに行くんですけど、はい、どこ行く？焼き鳥屋にしようかって言ったら、とてつもなく美味しいです。駅前とかやっぱ1000円ぐらい食べれると思うんですけど、洗い物してるんですけど、同じ考えだもん、絶対に。確かにね。そう、今からご飯作るんですけど、卵もあります。だから卵かけご飯もできます。でしかも卵は、あ、行ってから。ご飯はね、この中に。おい。で、ご飯は、まあ、結構どこでもあるけど、見てね。ほら、卵。今、卵高いよ。これがなんと食べ放題でございます。で、お味噌汁もありますからね。全体的にあの楽しいだけは。そう、あ、それをだけど、うまそうですね。色が全然違いますね。ね、濃さがね。めっちゃうまそうじゃないですか。ちょっとやっぱね、鶏だけだとくどいけど、時には豚のパンチ力もあっていいんじゃないかなみたいな。ちょっとお願いします。ちょっと全然いつでも、はい。もともと西部の左ピッコリ。お肉のおかわりで、野源軟骨とズリとモモとあとセセリ、はい、この4つください。やべ怒られる。あんた大丈夫だよ。すいません、あとウインナーも、はい、お願いします。ごめんなさい。行っちゃいますね。ズズッと。この卵ご飯とこのかけるタレ、これがあって、なんかちょっとこううな丼みたいな味もする。めっちゃ美味しい。ぜひ皆さん試してみてください。おお。いいねば。おお。お好きなんですか。レバーは好きですね。おお。いやでもなんかね、こうやってみんなでワイワイできるのがいいじゃないですか。たまに情報交換して、ね、もう舐めたら全然なんで言うほら、焼けてきましたよ。ほら、まだまだいける人いますでしょ。そうなの。そうなの。楽しそうですよね。ちょっとまた
機会があれば。今撮ってる？撮ってます。ちょっとコンセプトを聞きたかったんで。こういう感じの方がいい。そうそう、いいよねな感じで。いいよね。あ、そうですね。ね、確かに確かに。結構あれですね、最初はかしこまったような感じですよね。そうそうそう。そうなっちゃうから。ドカーンみたいな。そうそうそう。で、今度はあの、5月の4日に、あれは何だっけ、ゴールデン夜市っていうイベントで出展してくださいますから、うん、こちらでですか。こちらではなくて、そのイベントの方に、ゴールデン夜市っていうイベントが、石山公園で。そうそうそう。じゃあそれまでに、まあ、上げないといけないっていう、ね、そういうことですね。だから、まあ、頑張りますね。もしちょっとここに来るのが大変だったらそのイベントに来れば木取り屋さんの料理がいただけると。桜もいっぱいまた来るね。桜命だ。半強制でね、うん、上辺の方がまた来られた。この間50人規模ぐらいのキャンプをしたんだけど。すごいっすよね、50人って。でも泊まったんすか。泊まった、みんなで、うん、もうテント張ったり車中泊したり、はあはあ、トイレとかこちら使っても全然ないですね。そう、うん、でも確かに周りなんもないっすよね。苦情はそんなにこうでしょうね。なんかお肉めちゃくちゃ新鮮で美味しいですけれども、うん、なんかこう、うちが実家が肉屋をやってて、まあ、その辺も直送でかけれるような仕入れができるので、それで安くリーズナブルに美味しいお肉が僕らが食べることができるということなんですね。いや本当ね、びっくりするぐらいそのお肉本来の味というか臭みが全然ないから、もうね、下手したら生でいけちゃうんじゃないかなってちょっと思っちゃうんですけど、まあしっかり火通して、ね、下手せんでも生ではいけるんですけどね。なるほど、ぐらいいいお肉だそうで。ありがとうございました。 ありがとうございました。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。